星月夜のポラリスポーラは森の管理人をしているお父さんとお母さんと一緒に森で暮らしている小さな男の子です外が明るいうちは森の動物たちと一緒にあちこち走り回ったり歌ったり踊ったり,ったりして遊び 日が沈んだらあたたかなお家でごはんを食べて外が暗くなればもう眠ってしまいますポーラはあまり変化のない日々にちょっぴり飽きていましたがそれでも毎日を楽しく暮らしていましたところが ある晩とても不思議なことが起こったのですそれはシーンと冷たい夜のことでしたポーラは今までに聞いたことのない音を耳にして目を覚ましましたお父さんのゴーゴーといういびきとお母さんのスースーという寝息の合間に キラキラと素敵な音がいくつもいくつも聞こえてきたのです音は外から聞こえてくるようでしたポーラはお父さんとお母さんを起こさないようにそーっとベッドから抜け出して外に出てみることにしましたうわー 玄関のドアを開けると外は光り輝いていました夜空に月の姿がありませんその代わりにたくさんの星があきらめいていていつもは真っ暗な森を眩しいくらいの光で照らしているのですよく目を凝らすと星たちはみんな子供の姿をしていました。 「そして空を泳ぐようにして踊っています」「大きな子も小さな子も青く光る子も黄色く光る子もみんなみんな手を取り合ってにぎやかにダンスをしているのです」「キラキラ」という音は星たちが動くたびに生まれているようでした。 コーラがびっくりして星たちを見上げていると大変です。ひときわ輝く星の子が真っ逆さまに落ちてきたではありませんか。見つけたわ。ほうきのように長いようきらめかせながら、星がひとつドスンと音を立てて、 ポーラの足元に転がりました。いった,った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 。お星様、ま、大丈夫？まあポーラ、こんばんは。やっと会えたわね。すぐに起き上がった星の子は女の子のようでした。髪の毛とドレスが。 蜂蜜のようにとろりとした金色に輝いています。その姿があんまり美しかったものですから、ポーラはドキドキしました。どうしたの、ポーラ。ひょっとして私の挨拶が聞こえなかったううん、違うんだよ。ただ、 君がすごく綺麗だったからお星様、ま、怪我はない <laughs> ありがとうこの通り私はピンピンしているわ星ってねとにかく頑丈にできているものなの金色の星は優雅いなやキラキラと音を出しながらステップを踏み始めましたポーラ 知っていて今夜は星好きよよ。みんなで夜通しダンスをして、一番素敵と認められた星の子が、今年のポラリスになれるんだわ。ポラリスのことなら、ポーラもよく知っていました。北の夜空で白く輝く星、北極星の別名です。ポーラの名前は、 北極星ポラリスからつけられたのですそれじゃあ君がポラリスになれるかもしれないんだねすごいやそうよだけどダンスの相手がなかなか見つからなくて困っていたのねえポーラあなたはダンスが得意よねどうして知っているんだろうとポーラは首をかしげました すると金色の星の子はキラキラと笑いました私ね空からずっと見ていたのよあなたが森の中でダンスをしているところ子グマやウサギや子狐といつも楽しそうに踊っているところ星の子はポーラの手を取るとくるくると回ります ポーラは戸惑いながらも彼女のダンスに付き合うことにしました一緒にステップを踏むとふわりと体が浮き上がりますふわりふわりキラキラキラ金色の星の子が輝いてきれいな音が響き渡りますいつしかポーラは 自分もほうきぼしのようにながいおをきらめかせていることにきづきましたふたりがキラキラくるくるまわるたびにほうきのおがポーラをうえへうえへとおしあげるのですやがてふたりはよぞらにうきあがりました。 周りではたくさんの星たちが思い思いに踊っています地上に広がる森もその中に見えるポーラの家の屋根も星たちのきらめきをささがれてピカピカと光って見えましたポーラは銀色の星のことを夢中で踊り続けました。 こんなに素敵で面白い夜は初めてですこのままずーっと踊っていたいと思ったけれどやがて東の空がうっすらと白くなり始めました星たちが次々にダンスを止めて空のもっともっと高いところへ登っていきます 金色の星の子もステップをやめると寂しそうに言いましたもう時間みたい一緒に踊ってくれてありがとうとっても楽しかったわ星の子の手が離れるとポーラの体は勝手に沈み始めましたポーラは慌てて声を張り上げます ねえまた会えるかなもちろんよ。星月夜じゃなくても私はいつも空にいるもの。夜になったらどうか私を見つけてね。どうしたことでしょう。ポーラは急激に眠くなってきていました。 今や目を開けているのもやっとというありさまですそれでもはるか遠くに浮かんでいる金色の星の子にポーラはなんとか問いかけます「僕はまだ君の名前を聞いていないよ!」私は星屑だからまだ名前がないの。 だけど近いうちにきっともらえるはずよそれは一体、どんな名前なのそう聞きたかったけれどもう限界ですポーラはゆるゆると地上へ落ちていきながら目を閉じましたそうして 次に目を開けた時には自分のベッドの中にいたのです今までのことは全て夢だったのでしょうかその日の夜ポーラは頑張って夜遅くまで起きていましたそんなに長いこと寝ないでいるのは初めてだったけれど金色の星の子のことを思えば 頑張ることができましたお父さんとお母さんがすっかり寝入ってしまったのを確認してからポーラはそーっとベッドを抜け出して夜の森へと飛び出します今夜はどの星も踊っていたりはしませんでした夜空にぽっかり浮かんだ月の周囲に 星屑たちがひそやかに瞬いているだけですそれでもポーラはすぐにあの子を見つけることができましただっていつもは白く輝いているはずの北極星が今夜は眩しいくらいの金色に輝いていたのです君の名前はポラリスなんだね 嬉しくなってさけんだポーラに北極星ポラリスはキラキラと輝く音をかえしましたそれからポーラには新しいお友達がふえましたよくはれた日の月がでていない夜にだけあえるとくべつな友達ですあなたもしーんとしずまりかえった夜に。 よくく耳をすましてみてみださいもしかしたらポーラが聞いたキラキラという星たちの音があなたにも聞こえてくるかもしれませんよおしまい。